結論、東南アジアの就職、海外就職に関しては、難易度って全然高くないんですよ。ぶっちゃけ結構簡単だと思います。で、なんで簡単かっていうと、そもそも結構若い新卒とかで海外行く人って少なかったりして、でかつ現地でもその体力ある若者結構求められたりするんですね。で、その際にはどういったスキルが求められるかっていうと、これ主体性なんですね。で、どういうことかっていうと、基本的に日本で就職するにしても、海外で就職するにしても、日本人の新卒に対して求められていることって、それって別にスキルとかじゃないんですよ。で、考えてみたら当たり前じゃないですか。そのスキルある人が欲しかったら、そしたら中途採用すればいいわけで、それでも新卒採用している会社っていうのは、新卒を取るべく何かしらの理由があるというか、新卒って要するに、結構その吸収率が高いというか、スポンジみたいな感じなんですね。新卒の人材っていうのは結構スポンジ。だから、なんですか、すぐ吸収するみたいな、言ったこと全部吸収してくれみたいな、要するに柔軟なわけですね。で、こういった人を求めているわけで、それで何かしらこの分野のプロフェッショナルっていうのが欲しいんだったら、中途採用していくわけじゃないですか。